それでは、はい、それではお時間になりましたので、そろそろ始めさせていただきたいと思います。皆さん、本日はお忙しい中お集まりいただきまして、誠にありがとうございます。現在、キャンバス画美術館で開催中の展覧会、2021夏の芸術月間西安アーツアテンション13フリンジ&フリンジ縁と前髪、関連イベントのトークイベントを、始めさせていただきたいと思います。本日の、トークイベントに、進行を務めさせていただきます、西安造形大学キャンパス画美術館担当の田中と申します。よろしくお願いします。はい、まずはじめにですね、パネリストとゲストのご紹介を、させていただきます。パネリストを、務めていただきます、出展作家の、小柳豊さん、よろしくお願いします。はい、続きまして中川忠夫さん、よろしくお願いします。続きまして、馬場晋作さん、よろしくお願いいたします。出展作家の、皆さんには会場にお越しいただいて、本日のトークに参加していただいております。続いて、ニューヨークからご参加いただいておりますゲストスピーカーの澤山亮さんです。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。はい、澤山さんはですね、昨年出版された絵画の力学を執筆された、美術批評家で、ご存知の方も、多いかと思います。現在は、研究のためニューヨークに滞在されておりまして、本日はオンラインで、ニューヨークからご参加いただいております。どうぞよろしくお願いいたします。はい、オンラインで視聴されている皆様にはですね、澤山さんと出展作家の3名が、表示されているかと思います。はい、トークを始める前にですね、展覧会全体の概要説明といくつか、注意事項がありますので、そちら先にお伝えさせていただきます。まずキャンパス画美術館の、説明になります。ちょっと会場にいらっしゃる方にはすで、にご存知の方も多いかと思うんですけども、キャンパス画美術館は西安造形大学のキャンパス内にあります、9つのギャラリーを管理運営しておりまして、日頃から、在学生や卒業生の展覧会や滋賀ゆかりの企画展、さらに国内外で活躍されるアーティストを招聘した企画展などを行っています。本日トークイベントを行っているフリンジ&フリンジ縁と前髪は、西安アーツアテンションという毎年行っている企画展の一環で、開催しておりまして、今回で14回目となります。アーツアテンションは現代において注目すべきテーマを設定した総合芸術祭となっておりまして、キャンバス画美術館の中心的な展覧会となっております。次に、トークイベントの概要と注意点になります。本日のトークイベントなんですけども、西安造形大学内の会場から、オンライン配信を同時に行っておりまして、会場には、出展作家の3名にパネリストとして参加してもらっています。また大学関係者に限定して会場で、ご覧いただけるようになっております。澤山さんには事前にオンラインで、展覧会場の様子をご覧いただいておりまして、本日はその鑑賞体験も踏まえてお話しいただけるのではないかと考えております。次に注意点なんですけども、会場内での混戦を避けるため音声を一つの回線にまとめて出力しています。その関係で、本来であれば Zoom の画面上では話している人に、ハイライト、この黄色い枠ですねが、移動するんですけども、今回は、パネリスト、僕、馬場先生、澤山さんの3名に、固定されることになっております。特にオンラインで視聴されている方は、画面表示が、スピーカービューにされてしまう と、中川虎夫さんと小柳豊さんの方に画面が映らないので、ご覧になられるときはギャラリービューでご覧いただくようにお願いいたします。また本日のトークなんですけども、Zoom の画面録画と会場に設置した固定カメラ、あとはカメラマンによる、撮影を行っております。後日キャンパス画美術館の YouTube チャンネルで公開を予定しておりますので、あらかじめご了承ください。次に、Zoom 上での質疑応答に関してなんですけども、昨日送らせてもらったメールにも記載してました通り、 Zoom でご覧いただいている方には画面の下の方にですね、 Q&A のアイコンが出ているかと思います。そのアイコンから随時質問を受け付けておりますので、トークの途中でね、もし気になったことがありましたら、その Q&A から入力していただければなと思っております。トークの間中、 Q&A は随時受け付けておりまして、トークの終盤で、
質疑応答の時間をとって、皆さんからいただいた質問に対してお答えしていた、していきたいなというふうに考えておりますので、ぜひ皆さんお気軽にご質問をお寄せください。はい、さて、事前説明が長くなってしまって申し訳ありません。そろそろトークの本番に入っていきたいと思います。ではここから企画展の、企画者でもある馬場さんにマイクをお渡ししまして、今回の展覧会の企画内容、それぞれの作家さんの作品について、話をお聞きしていきたいと思います。馬場さん、よろしくお願いいたします。ちょっとこの会場と、向こう側といいますか、ズームの向こう側とどっちに目を合わせたらいいのか全然分かんない感じなんで、ちょっとふわふわしちゃいますけども、まず僕の方から展覧会の、趣旨というか、テーマ設定、特にタイトルに込められてますので、その辺をちょっとお話しして、で、少しずつ、まずは前提として、作家の作品、なんかをね、ちょっと紹介しながら話を進めていこうかなと思います。はい、この、フリンジ&フリンジ、はですね、僕が企画をする際に、西安造形大学ゆかりの3名の作家ということで、僕含めて、ここで、教鞭を取られている中川虎夫さん、小柳豊さんですね、声をかけて、企画を進めた展覧会です。で、どちらもですね、僕も含めて絵画っていうものをベースに、作品制作をしている、アーティストですが、かなりその、表層といいますか、作品のあり方っていうのが、絵画といってもかなり違うということで、その3者の違いみたいなものが、見せられるような、そういう展示にしたいなということで、お声掛けさせてもらいました。で、その中で、絵画っていうのは、制作に結構時間がかかって大変で煩わしいなということであったりとか、絵の具ってなかなかこう自分の言うこと聞かないよねみたいなことで、結構スローメディアというか、今の、時代にとってはやや、遅いメディアと言ってもいいのかなと思うんですけども、そういうメディアをこう使っている意味って一体何だろうねということで、その辺から出発してお参加と、お話をしながらテーマ設定をしたんですけども、縁と前髪という言葉が、その中で、現れてきて、そこに、この展覧会の、方向性っていうのをですね、込めて展覧会をしていくということになりました。で、縁っていうのは、絵画の、ね、枠であったりとかエッジとか、フリンジってまさしくそうなんですけども、そういう意味もありますが、絵画自体がある種こう、作家のですね、作ったものの、表面エッジにもなっていくと思いますし、作り手として、いろんなこう景色であったりとか物事、日々の、感覚っていうのをですね、インプットしながら、その表層というか、いろいろ、行ったり来たりしながらその感覚っていうのを、出し引きしながら、そのエッジをこうフラフラしながらこうゆっくりといろんなことを考えながら、作品制作をしている、そういうある種こうゆっくりとした長い時間をかける、そういう幅の長い時間というものにですね、なんか割とこう3人で共通して認識ができたと。で、そういう、ゆっくりとした時間ということと、対峙できるような、時間としてかなり瞬間的なもの、また逆に言うとその無時間というか全く時間を感じないもの、瞬間的な体験、そういったものも、絵画の、実は経験の一つじゃないかということ、例えば作品制作においては、一瞬にしてなんかこう作品 の, イメージが立ち上がってくる瞬間があったりとか、鑑賞経験で言えば、一気にですね、作品の、イメージ、体験っていうのが体感されるような瞬間があったりとか、そういう絵画の経験の中にすごい、瞬間的な短い時間、またはその瞬間とも言えない無時間というもの、また逆にその幅広い長い、時間がかかるもの、こういったものを複数の幅があるということで、そういうイメージを共有したんですけども、その瞬間というところに前髪というですね、ここは展覧会の挨拶文でもちょっと書いてますけども、カイロスという、ギリシャの神様ですかね、が前髪しかなくて、チャンスのチャ何でしたっけチ
チャンスの神様は前髪しかないでしたっけ、はい、まあ、そういうことわざで、まあ、チャンスは一瞬しかで、過ぎ去っていくので、なかなかつかみがたいよというような言葉があるんですけども、まあ、その、前髪しかないカイロスという神様の形容が結構面白かったので、前髪っていう言葉がいいよねということですね。で、まあ、そういう中で、まあ、幅の広い時間の、伸縮とか伸び縮みとかっていうことを、絵画のある種時間の幅っていうものと重ねて、このタイトルにしました。なので、まあ、この展覧会自体は絵画というものが一つ展覧会のキーワードになっているとともに、その絵画の中の時間であったりとか、その時間の中で体験する、まあ、絵画経験、鑑賞経験、またその鑑賞経験の裏側にあるだろうその、制作者の経験みたいなことっていうのが、この作品、展覧会の、一つ、大きなテーマ設定になっています。はい、まあ、これぐらいで展覧会の全体の概要っていうのを、まあ、お話しさせていただきました。はい、でここから、まあ、とは言いながらやっぱり作品の中身であったりとか会場どうなってんのかってこと、まあ、ご覧になっていただいた方もいるかなと思いますし、まだ、来ていないという人も今いるだろうし、あとは実は沢山さんもそうですけどもニューヨークにおられるとか遠方におられてこの、ね、コロナの中で、実際に見れない、会場には来られないという方もいらっしゃるかと思います。まあ、今回この、Zoom なんかを活用して、まあ、遠隔でもどういう鑑賞体験が可能なのか、まあ、絵画の鑑賞体験ということの、議題をテーマ設定にもしてますんで、まあ、新しいコロナ以降の、鑑賞体験というのもどういうものかなという興味もあって、まあ、今回こういう形で、遠隔でも含めてですねトークをさせてもらいましたけども、まあ、その中でまあ見られてない方もいらっしゃるので、まあ、ざくっと3人の作品をそれぞれの作家の、に説明していただきながら、まあ、まずは簡単に説明しようかなと思います。これ、そこの会場の写真、挙げられますかね。はい。まあ、エントランスはこういう形になってますが、まずは僕の作品の方から、ちょっと説明をしようかなと思います。僕がメインで、作品を展示しているのは、このギャラリーの中で言いますと、ギャラリーウィンドウという、メインのアートサイトのホワイトキューブの外側にある、ガラスの窓にですね、囲まれたこういう、外から見るような空間になっています。ここで展示しているのは、絵画と言いながら、その絵画の表面の、布が剥がされたような、木枠だけです。で木枠を、まあ、棚に見立てて、側面を、ね、見せるような形で横一にざーっと並べています。で、まあ、なかなかどこまで説明したらいいのかなという気はするんですけども、まあ、この木枠を作るにあたって、いくつかというか、まあ、リストあるリストをですね、参照してこの木枠のサイズであったりとか、まあ、向きであったりとかっていうのを、作りました。それは東京の国立近代美術館の、初期の所蔵作品の、リスト、開館当時ですかね1952年53年の、油絵のリストっていうのを、まあ、所蔵作品集の中からですね、リスト化してそれのサイズを2分の1のスケールダウンして、それを、1番から78番かな、入れています。でなんでこれをしたかっていうと、まあなんか側面が見れたらなんかちょっと面白いかなっていうのもあったんですけども、なんか棚っていうのが絵画にとってなんかちょっとこう似たような構造をしているというか面白い空間性を持っているってことで棚を作りたいなっていうのがあってあとはその棚の上に何を載せようかなって考えたときにまあ時間や縁っていうようなねこの展覧会の中から僕は割と引っ張られて、美術館のなんか歴史であったりとか、そういう時間っていうのが横軸で見れてきたら面白いのかなっていうので、日本で初めてできた国立近代美術館の、リストっていうのをまあ参照しました。で、まあ、1番からとかな、1953年に、この美術館のメインというか、主な、コレクションの中心となる文科省から、管理替えされた、まあ、いわゆるこう昔、
文展とか、定展とかって言われるような、間接の公募展で買い上げられた作品っていうのが、まあ、収蔵されていくという経緯があって、そのリストがざーっと載っていました。で、まあ、それがちょっと面白いなと。でそのリストの中にいくつか抜けがあって隙間ができてしまうんですけども、その隙間は何だろうというふうに調べていくと、それはあの、63年に今度は、国立の博物館から管理替えでいくつか作品がやってくることになるんですけども、それは明治期の、ある時点を、ここから近代というふうにしようと、ここからは近代以前というしようというふうに話し合いが持たれて、近代以前の作品に関しては、まあ国立の博物館が持つと。で、美術館は近代以降のものを持つよということで、そこでまあトレードがあったりとか、京都の、国立近代美術館ができるタイミングで、まあ、京都ゆかりの作家が移動したりとかっていう、まあ、その移動の変遷みたいなものがそのリストの抜けとして見えてきた。でなんかそういったものがあの時間と、ものの移動とっていう空間的な移動っていうのが、なんか面白いなということで、それを、まあ、自分の中で妄想しながら美術館の、棚ってひょっとするとこんな風になってんじゃないかなというような想像上の棚っていうのを、まあ、ここに作り上げて、まあ、新しいイメージ新しい景色ができないかなっていうので、やった作品です。はい。でまあね、反射光というのがあるので、まあ、このあたりが横のレイヤーと縦のレイヤーが複数な層になって、まあ、見てる側の浮遊感というか、あの何を見てるかよく分からなくなるというような、ね、こともちょっと考えてやってます。はい、ちょっと長くなっちゃったかな。はい。でまあ、メインの作品はこんな感じなので、後でちょっと僕のコラボレーション的な作品もあるんですけど、まずは次のアーティストの作品に移っていこうかなと思います。小柳さんのでいいですかね。はい、小柳さんお願いします。はい、こんにちは、小柳豊です。僕は今回ですね、作品、2つの、シリーズの作品を、展示させていただいています。1つはですね、メインの会場、今、画面に映し出されているこの奥にあるね黒い作品、これが、私の作品です。で、ちょっとこれ説明がいるんですけども、今映っているこの3点の黒い、オブジェ、私の作品は一番左側のものです。で、それ以外の2点はですね、馬場先生と今回初めてなんですけどコラボレーションして、まあ、馬場先生が制作した作品です。まあ、僕の作品からインスパイアされたっていうふうに言っていいのですかね。これはですね、まあ、暗くてちょっとわからないんですけど、作品1点大きめに映りますかね。あ、そうですね、これもそうですね。これはまあ銀色の絵の具と、まあ、黒この2色で、まあ、夜の風景を描いた、まあ、ペインティングになります。油彩です。で、銀色とその黒い絵の具を、まあ、混ぜながらですね、グラデーションを作って描いていきます。で、まあ、私は在学中からこういう夜のモチーフを頻繁に描いてきてるんですけども、最初はですね、やっぱりこの絵の具がこういう夜の光、ね、光というものに見えるっていう、なんかその物質と非物質のこう、交通が面白いっていう感じで始めました。で、まあ今でも、そういうことはやっぱり面白いなと思ってるんですけど、初期の頃はカラー出力というか、普通に色の絵の具を使って、まあ、固有色を再現するようにして描いてたんですけども、ここ最近はですね、この銀色の、まあ、それ自体こう光を反射するような絵の具を使って、まあ、色を省略することで、まあ、そのより物質が、光る、ね、まあ、光を反射して、まあ、光ってるように見えるっていう、まあ、イリュージョンなんですけども、その現象を、まあ、色を省略することで、見せれられないかなということでこういうことをしています。これ実際実物を見ていただくと、まあ、画面上のそのアルミニウムでできた銀顔料がですね、スポットライトを浴びて、まあ、ちょっと画面上でねチラチラチラとこう
光るような感じがします。で、まあ、この銀色の絵の具を使い始めた理由っていうのは、まあ、あの今言ったようなことが理由なんですけども、まあ、それ以外にもやっぱりあのフィルム写真、銀塩写真というやつですね、あのシルバーソルトって呼ばれる、まあ、物質を使った、まあ、銀塩写真っていうようなものがこの、まあ、フォトリアリスティックな絵画の、まあ、きっかけになってるっていうこともあるし、あとはですね、これは割と最近知ったことなんですけど、あの平安時代の源氏物語絵巻という、まあ、絵巻物があるんですけども、それにあの月の光を浴びて、まあ、光っている庭の土をですね、銀色の、銀で、ね、銀色の絵の具で描くことで、まあ、表現しているっていう事例があります。で、遡っていくと、まあ、唐の時代からそういう技法が、まあ、使われていて日本に輸入されたっていうことなんですけども、そういうこともちょっと気になっていて、まあ、こういうシリーズに結びついています。で、もう一つのシリーズはですね、エントランスの方に掲げてあります、6点組の作品です。画像は出ますかね。はい、これですね。すいません、これもちょっとね、作品小さくて見づらいかもしれないんですが、左から右に向かってあの一輪挿しに挿したあの花、切り花がこうだんだん、ね、こう枯れていく様子を追いかけるようにして描いています。で、これはあの写真カメラを介さずに肉眼で見て描いています。紙自体はね、ちょっと描きにくいあのドンゴロスという粗い麻布を使っています。で、まあ、そういう粗い描きにくい素材を使うことで、まあ、その絵の具をこう必死で乗せていく、まあ、キャンバスとちょっとこう格闘するようにしてその描写していくっていう、ことが強調できないかなと思って描きました。で、まあ、そういう行為、絵を描くという行為を強調するっていう意味はですね、やっぱりその絵画というのはイメージをこう再現していくだけじゃなくて、その絵の具をまあ乗せていくっていう、まあ、作者のまあ一種の労働の痕跡でもあるというようなことをずっとまあ考えてきていまして、そのことを少し抽出するようなシリーズとしてこういうこともしています。まあ、私の作品は割とどこにでもねあるような風景とかモチーフをまあ割とそのままね絵画の中に落とし込んでいるように見えると思いますが、これはやっぱり昔からですね、あの日常的な視覚っていうものを、まあ、美術の中でなんかそういう美術の価値のあるものにできないか、密接な割と見慣れたものがなんかあの別の意味を持ち始めないだろうかっていうようなことで、まあこういうありふれたイメージを扱うような、仕事を続けています。はい、ありがとうございます。じゃあすみません、中川さんお願いします。はい、あれ、はい、音入ってんのかな。音入ってますかね、僕。OK ですか。はい。はい、中川トラウと申します。よろしくお願いします。そうですね。僕の作品は基本的に今回は、基本の形態は全く同じものを、計、だから11点ほどかけさせていただいたんですけど、それはね、どこから言うかっていうところがちょっと悩ましいんですけど、会場の方には聞いてない、うん、はい、はい、どこからね、話したらいいかちょっと悩ましいところがあるんですけど、思い返すと2011年ぐらいから、絵画っていうものが、なんていうのかな、そもそも僕は、現代美術をやってるつもりなのにずっと何をしても絵画になってしまう、なんでやろうなっていうことをそもそも考えていて、ちょうど2011年ぐらいにその中で
そんなになんか何を作っても絵画になってしまうのなら絵画を分解していこうと思ったっていうのがきっかけでありまして、あれまた聞いたはい、で、その中でですね、いろいろなそうですねことをしていったんですけども、例えば絵画の中の厚みっていうものですね、まあ、僕の大好きな要素をどんどん削ぎ落としていこうと思ったんですけども、絵画にある厚みみたいなところとかもやっぱり絵画のすごい重要な魅力ですし、そういったところをまず省こうと思って、薄い板に絵を描く、それを壁に直接描けるみたいなことをしていたりとかですね、あとはそこから、大きな、薄い板に、まあ、ベニヤなんですけど薄い板に絵を描いて分解して、その分解された中から、新たに、絵になる部分ですねをトリミングして作品にするみたいなことを続けたりとか、そういった作業をしているうちに、なんていうのかな、一通りね絵画を分解できたのかなと自分の中では思いいたり、でその中で次の段階としてですね、今やっているようなこれはあのジェッソというものでですねを平たい板に固めて、それを平滑に磨いて、その上に、顔料と、まあ、顔料だけのものもあるんですけど、顔料とメディウムみたいなものだけで作るというような作品のスタイルにちょっとここ4年ぐらいですかね仕上がってきました。で、最初の方のね2010だから7年とか8年とかに作ったこの手のスタイルのものは割とその筆とかね、そういったものをちゃんと使って、いわゆる絵画のスタイルで描こうみたいな感じで作っていたんですけども、なんかそれだと自分の思っているそのなんていうのかな、全部絵の具で描こうっていうのが思いになってたんですけど、その中にちょっと異物として筆とかが存在しているような気が自分の中でどんどんしてきてですね、それで、割とね、その指でですね、絵を描くっていうようなスタイルになってきました。で、すごい画面が動くからあれなんですけど、ちょっと寄ってきたなと思いながら、その中でね、やっぱりね、自分の素手でやってしまうと、ちょっとあまりにも泥臭いというか、指紋が残るとちょっと違う要素が入り込んでくるなっていうのもあって、なるべくねそういったことがないように、しながら作業をしていると、そういった感じになっています。うん、でそうやな、どこかまで言うべきなんかっていうのが悩ましいんやけど、なので、今ね作っている作業の作品はすべて、絵の具だけで構成されているものが目に映ると。なので、僕のね大好きな厚みとかそういったものがなくなるような作品に仕上げているというような感じですかね。はい、はい、ありがとうございました。でなんか僕が司会みたいになって、司会がいないもんなんで、なんとなくだらっと進めます。はい、で、今ちょっとね小柳さんのお話の中に僕とコラボレーションっていう話があったんで、そのコラボレーションのとこだけ少しだけ説明しておこうかなと思います。まあ、僕自身の作品もあるんですけども、ウィンドウの方に先ほど説明したようにあるんですが、まあ、それも含めてなんか結構リアクションで、ものを作っていくっていうことが多くて、今回もその例に漏れず、小柳さんの作品にリアクションをするという形でちょっと作品を作りました。で、あとはまあこの展覧会全体として、まあ、3社結構3様の展開をしているので、なんかその、串刺しをするようなキーワード、時間であったりとか経験みたいなものを少し抽出するような形で、コラボレーションをしてみて、まあ、お二人の作品自体は多分もっとこういろいろ射程が広いだと思うんですけども、まあ、その一部分をこう少しかいつまんでこうちょっとこうピックアップすることで、まあお二人の作品をまた見るときに違った経験がねできたらいいかなという感じで、まあ、コラボレーションしています。でこれは小柳さんの先ほどの夜景の作品をまあ、24時間のタイムスパンで、5分ごとにシャッターを切る形で、撮影した撮影してもう一回1枚の絵に、再構成した写真の作品です。
で、まあ、左側が午前0時、右側が次の日の午前0時ということで、まあ、24時間の時間を、まあ、少し切り取って、1枚の写真にしています。まあ、絵画の経験がそれぞれ、一瞬一瞬、まあ、違うんじゃないかっていうのを、まあ、小柳さんの作品を見ながら、まあ、僕の方で考えて、まあ、そのこの展覧会でもある、まあ、前髪的なというかね、その瞬間的な体験っていうのを、まあ、今度はまたつなげることで、複数の瞬間的なものが我々のその絵画会体験していっぱい蓄積してされているんじゃないかなというようなことですかね。まあ、そういったことを考えて見ています。まあ、逆にまあこれを見ていただいて、もし小柳君の作品をね、もう一回見てもらうと、その自分の身体や見方とかによって全然変わった見方ができたら、まあ面白いのかなというような感じです。小柳さんが銀の色を使っていて、それがまあ実際現場の光と混じり合って、まあ、一回一回こうやっぱりそれも体験が変わっていくってことだと思うんで、なんかそれはあまり僕は意識してなくて作ったんですけども、そこは結構、リンクしているなというふうにちょっと感じました。なんか少し降っていいですか、小柳さんどんな感じでした？そうですね、やっぱり馬場先生の、切り口がすごく新鮮で、まあ、正直一人の鑑賞者として面白かったです。やっぱり自分の作品、まあ、ある一点の光でしか見たことがないので、なんかその自分が見てない時間アトリエで、まあ、どういう見え方をしてるかっていうのは、まあ、想像したら想像がつくんですけど、まあ、馬場先生に改めてこう24時間撮影してもらって、それをつなぎ合わせた状態で新しいイメージとしてこう見せられたっていうのは、そうですね、まあ、作品が作品を生むっていうよう なんか可能性も感じますし、これ動画もあるんですよね。こちらの下に置いてあるモニターの、これ何分の、はい、これは1日15分ぐらいで回るバージョンですね。今回は出してないですけども、60分で回るバージョンもあるんですけども、60分のバージョンで作ると30分ぐらい夜で真っ暗っていうことになって、誰が見んねんと思ったんで、それは出してないです。あ、壊れてんのかって言ってね、帰ってしまう人もいると思うので、そうです、15分ぐらいでちょうどいいかなと思います。やっぱり YouTube で多分見れるので、もし、はい、このままいくとリンクが上がってるのかな、見ていただければなと思います。そうですね、まあ、今回馬場先生が、馬場先生が、まあ、僕と中川さんと、ね、馬場先生の作品の、まあ、橋渡しっていうような役割を買っていただけた、買って出ていただけたので、まあね、よくまとまったなっていう感じが買って出たというか、僕がこれ楽しくてやってるだけで、はい、そうね、そうですね、はい。まあ、この、ね、作品の権利をどうするのかってまたちょっと後で話し合わないといけないんですけど、そうやね、はい。で、まあ、もう一つは中川さんとの、絡みの作品、これは会場に来てもちょっとどれが誰の作品だって分かりにくかったのかもしれないんですけども、中川さんの場合は、まあ、僕がインストーラーというか、展示者みたいな形で、作品を飾らせてほしいっていうようなお願いで、まあ、いくつか打ち合わせをしながら進めたんですけども、この木の枠になっている構造物がまあ僕が作ったもので、まあ、それで中川さんの作品をいくつか引き受けて、そこにこう構成をし直しているというものです。まあ、展覧会の先ほど言った、時間や体経験という意味では、こちら、まあ、小柳さんの方が時間というものを主題にしているのであれば経験かなという、まあ、身体的な経験、中川さんの作品を見ようと思うと、おのずと体を動かさないといけない。適切な絵の距離って多分それぞれ結構あるんだろうなと思うんですけども、まあ、適切な距離をなかなか捉えにくいようにして、まあまあ、逆説的にその適切な距離を自然と自分たちが身体で持って鑑賞してたんだという、まあ、透明化されてた部分っていうのが引き出せるんじゃないかなと。まあ、これもまあそういうことを一旦スルーして、もう一回中川さんの作品を、まあ、自分の適切な距離で見れる喜びというか、特に格子のやつなんかは、一番手前のもんですね、スリットになっていて、向こう側に中川さんの作品があるので、
まあ、木の構造物に邪魔されて、まあ、見えないと。体を動かさないと見えないみたいな。申し訳なかったですけども。大丈夫でしたか？大丈夫。はい。で、まあ、それでまあ、ね、もっとすっきり見える場所っていうのもあるんで、まあ、そういう楽しみをしていただいたらいいかなという感じで、この作品というか、まあ、コラボレーション。まあ、これが僕全体で一つのインスタレーションという形です。まあ、ちょっとなんか感想とか、あれば。いや、そうですね。まあ、まずなんですけども、僕のね、制作がちょっと時間が、そのジェストを固めるっていうのにね、なんかちょっとびっくりするぐらい時間がかかるので、まずね、馬場さんに、どういうふうに作るみたいな話伺ってる最中もずっと僕はそのジェストを平らに磨いているで、でまあさすがにちょっとまずいなっていう1ヶ月ぐらいで大体の平滑さが出てきたので、こんな大きさになりますよっていうことを画像でお送りしたんですけど、その時も全ての作品が真っ白っていうような状態で送っていたので、正直どうなってくるのかなっていうのはもう本当に未知数で、で搬入の時ですね、搬入の時に作っていく感じのスタイルで、この場所はね、馬場さんと僕でっていうか、その馬場さんが組み上げている途中で、じゃあここら辺にみたいな話とか、じゃあここをこうした方がみたいな話を2人でしながら、完成させたんですけども、まあなんていうんですかね、僕もね、なんかちょっと変わった風に自分の作品見せたいみたいなのは実はずっと昔からあって、で今回のこのジェストのやつとかは特に裏側みたいなところもなんかこうなんて言ったらいいんですかね、なんかちょっと量感があるような、感じになってるので、そういうとこも横から覗くんじゃなくて見れるのも面白いなとは思いながら見ておりました。なのでこの今見えているね、馬場先生というか馬場さん のとこにかかってる僕の小さな作品はもう裏側しか見えない感じの、うん、不思議なものになってるんですけど、はい、そう、この辺りの作りとかっていうのも、まあ、展覧会が始まっていろいろ話しながら、まあ、実はこの展覧会コロナで一旦、延期になって1年間飛んでるんですけども、去年本当やる予定で、でまあその中紆余曲折しながらなんで、まあ、今年のこういう体験がなかったらなかなかできなかったかなということと、あとはまあこれからお話振ろうかなと思うんですけども、沢山さんにちょっとお話を聞きたいなとかって言って連絡したら、今ニューヨークだけどもそれでも構いませんかというお話が来て、で、まあだとそれだと遠隔で見るしかないよねと、まあそれも一個面白いかもしれないねということで、まあ今日の場ができたんですけども、まあそっから実はじゃあ遠隔だとなかなか見れない作品ってどうなんかなっていうようなことも少し考えて、まあコロナ以降にまあ、遠隔で見るっていう機会が結構増えたかなと思うけども、やっぱりその賃貸でもって見る必要も出てくるのかなとかっていうことの、その振れ幅の中で、まあ、こういうことをしてみたら、まあ、向こう側の、沢山さんはどんなふうに、鑑賞の体験がありえるのかなということで、まあそういうこういろんなことが相まってこういうものができたなということで、まあ、どんなご意見もらえるのか楽しみにしてるんですけども、はい、じゃあそんなところでこちらの会場からで、それぞれの作品の、ね、解説なんかをこれで、一旦終えて、沢山さんの方からちょっとどういう、お話があるのか分かんないんですけども、作品展覧会に関してちょっと、コメントいただこうかなと思います。はい、沢山です。まあ、ちょっと多分20分ぐらいかな、ある程度まとまった話をしようと思うんですけど、声大丈夫ですかね、声のトーン。大丈夫ですか、聞こえてますか。で、まあ、今回、その、縁とフリンジでしたっけ、縁と前髪か、フリンジ&フリンジ、縁と前髪っていうテーマでやっていて、で、展覧会のやっぱり面白いところっていうのは、特にグループ展の面白いところっていうのは、3人 の, 作家の方たちがやられてることっていうのは一見すると全然バラバラなんだけど、そのテーマを介在させることによってやっぱり共通性が見えてくるっていうのがやっぱりそのグループ展の一番面白いところですね。で今回やっぱりそれを感じました。でまあその
フリンジ&フリンジ縁と前髪っていうテーマも非常に秀逸で、まあ、いろんな考え方っていうか切り口がそこからできるなと思った。で、そのテーマと、その、まあ、馬場先生が、設定されたそのテーマと関わることなんですけど、おそらくこの展覧会はその2つテーマがあって、で、1つには、まあ、時間の問題ですよね。時間。で、その時間も2種類あって、1つにはその、カイロスに由来するチャンスですね。瞬間的な時間。で、カイロスっていうのはクロノスと対になっていて、でクロノスっていうのは計測可能な時間を表す神様なんですけど、カイロスっていうのはむしろチャンスとか、あと瞬間的にその伸び縮みする時間ですね。そういった2種類の時間っていうものがある。つまりまあ時間って言っても一瞬瞬間的な時間と伸び縮みするあるいは持続する時間っていうのが2つがあるという部分があると思うんですね。でその時間性の問題っていうのが1つで、それからもう1つはまあ、今でもなく絵画の問題ですよね。で出品作家の3名の先生たちはみんな絵画の問題に取り組んでいらっしゃると思うんですけど、だけどそれはなんか やっぱどっかで変化球っていうか特殊な介入の仕方をしているっていうか、あるいは批評的な介在の形を取っているところがあると思うんですね。で一つにはその絵画が持っているやはり絵画の条件としての、縁の問題で、縁の問題っていうのは要するにまあフレームの問題ですよね。で今回そのフリンジっていうタイトルがついてます、縁っていうタイトルがついてますけど、縁で絵画における縁っていうのは何かっていうと、例えば額縁っていうものがあって、でその額縁っていうのは例えば有名な議論だとギョルグ・ジンベルっていう人が額縁っていう論文を書いて、でそこで要するに額縁があることによって絵画は自立することができると。異質な空間をそこで作り上げること。つまり分けることができる。他の世界から絵画の内側の世界を分けることができる。だけど一方で、まあ、今回の展覧会とかまさに顕著ですけど、絵画には縁があるんだけど、じゃあその異質な要素とか外部がどこから侵入してくるかっていうと、縁からなんですよね。これは何でもそうですけど、物理的な世界では縁から外部は一番最初に侵入してくる。ということは結局縁っていうのはフリンジっていうのは分けるっていう機能と、それから混ぜる、混ぜ合わされてしまう、そこから混ぜ合わさってくるっていう部分、この2つの異なる機能っていうのがフリンジにおいていわば共存していると、いうことが言えると思うんですよね。で今日ちょっとちょっと画面共有していいですか。少しだけそのフリンジ&フリンジっていう、テーマからちょっといろいろ考えられるなと思って、ね、ちょっとだけお話ししたいと思うんですよ。それに関わること。で、まあ、馬場さんがつけられたと思うんですけど、縁と前髪っていうテーマがついてると。で、これはそのどちらもそのフリンジっていうその言葉が表している意味なんですね。で、その縁っていうと、まあ、その絵画、額縁、まあ、さっき言ったようにその額縁は分けるものなんだけど、実はそこからいろんなものが侵入してくると。で、今日その、展覧会の告知なんかでも、馬場先生が書かれているように、要するにその縁っていうのはさまざまなその時間の幅が集まってくるところであって、むしろそこにおいてさまざまなものが干渉して不均質に流動するさまざまなものがそこで遭遇する出会う、あるいはそこから進出してくるって、極めて要するにそれは実はフリンジこそが最も重要なんだ。絵画っていうと大体その内側を見るわけですよね。僕たちは、ね、中に描かれてるかってその中央を見るわけですけど、だけど実はこの 縁にこそ最も重要な物理的な力学っていうか、さまざまなものがそこで干渉する、侵食し合う、特殊な力学がそこで働いてるんだという部分っていうのがあると思うんですよね。で例えばこれ歴史的なちょっと話をすると、
キュビスムっていうのがあって、でキュビスムのこの要するにコラージュっていうのを1912年にピカソが初めて作るんですよね。でこれが一番最初のコラージュっていうふうに言われてます。でこのコラージュは要するにこのオイルペーパーをここに貼り付けてるわけですね。オイルクロスを貼り付けて、でそれがよく言われるんだけども、この作品はその史上初めての、まあ、キュビスムにおけるコラージュっていうふうになっていて、だけどもう一個コラージュされてるものがあって、それはフリンジなんですよね。この縄も要するにピカソは作ってるわけですよね。中川さんの作品みたいなあの、うん、形になってますけど、楕円形をなしていて、要するにこのピカソってコラージュしたのはこの内側の部分だけじゃなくて、この外側をコラージュしていた。つまりこれはコラージュっていうよりは、この絵画自体が一種のいわゆるそのコンストラクションだというふうに考えることができる、ね。つまりフリンジにその最初にコラージュをする。でコラージュっていうのは なぜ出てきたのかっていう問題を考えてみないといけないんですね。でコラージュっていうものが出てきたときに、例えばその前に分析的キュビスムっていうのがあって、その例えばその対象をバラバラの断片に解体していくと。でそのことによって、その実在が持っているその本当の現象的なあり方とか立ち現れ方があってものを描きたいっていうのがあったわけですよね。でそれを断片に解体した結果何が起きるかっていうと、もうなんか幽霊みたいな感じ、モコモコモコっとした空気みたいなものになってしまうと。すると結局何が問題になるかっていうと、この四隅がですね、ただの空虚なスペースになっちゃうわけですよ。フリンジが、むしろフリンジが空虚なスペースになってしまうと。でそれはまあ彼らにとっては憂慮すべきもの で、じゃあどういう解決策を取るかっていうと、まあ、楕円にしちゃうと。まずもう四隅切り取っちゃう。でこのイメージのモコモコだけが見えてる。だからこれはほとんどだけど、その実在から出発しながらほぼ抽象的なイリュージョンみたいなものになってしまうという、まあ、難問を抱えちゃうわけですよね、彼らは、ね、おそらく。まあそういうことで、じゃあ結局その縁っていうの、フリンジの部分が極めて平板化して何も描かれてない場所に、何も意味をなさない場所になってしまうっていうあの条件が現れてきたときに、解決策が3つあって、それは1つはさっきそのピカソの絵で見せたように、あるいはブラックの絵で見せたように楕円のキャンバスにしよう。それからもう1つはケーブルとタブローを一致させる。これはクリスティーナ・ポッチっていう人が言ってることですけど、一番最初に見せた ピカソのコラージュはあれはテーブルの上を描いてるんですね。で要するにあれ楕円であるってことはテーブルの形なんですね。でテーブルと要するにタブローっていうのを一致させるというのが一つで、それからもう一つはやっぱりコラージュです。でコラージュっていうのはなぜ出てきたかっていうと、やはりこういう、問題点から、洗い直していくと、やはり非常に明快っていうか、まあ、論理的な帰結として現れてきたっていうのが分かると思うんですけど、つまりイメージが単なる亡霊的なもの、彼らとしてはその手応えのある実在的な世界っていうものを描きたかったと思うけど、だけど結局それが曖昧なイリュージョン、モコモコモコっとして亡霊的なイメージになってしまう。すると結局コラージュっていうのは何だったのかっていうと、異質な外部が侵入してくるってことですね、画面。でそれこそそれはどっから起きるかっていうと、フリンジから入ってくるわけです。フリンジにおいて初めてその外部ってものが侵入してくる。だからそれはピカソはそのロープをその初めてのコラージュに貼ったっていうことになってますね。外部が侵入してくるのはどっからかって、フリンジからっていう問題。ね、あともう一つはまあその絵をやめてコンストラクションを作るっていうのが一つですね。まあこれもちょっと中川さんの作品に関わりますけど、うん、でその例えばこれはブラックのコラージュですけど、まあ、要するにこれ、ここがこの絵が面白いのは真ん中が空洞化してるんですよ。モチーフになってる部分は空洞化してる。でフリンジの部分が実在化してるっていう現象ですね。だからこれは明らかにやっぱりその分析的キュビスムで彼らが陥った部分をクリアする、論理的に解決するという部分から出てきているということが一つの言えると思います。で、
まあ、フレンジつながりで言うとですね、例えばこのピカソが子供の時にその妹と写ってる写真ってなんですけど、これがフリンジですね。このカーソル見えてますね。これがフリンジ。この部分がいわゆるその テーブルとか家具とかの、あるいはそのタオルとかにつけられるフリンジの装飾の部分ですね。フリンジ。ね、こういうことですよ。これがフリンジ。ここ。で、ピカソのこの絵だと、この部分にフリンジがかかってる。あと、ここもですね。ここにフリンジがこう書かれてる。こう作られてる。フリンジっていうのは、ある種、その装飾であって、その異質な、まあ、そのなんていうか、装飾っていうのは、なくてもない、いい要素。っていうふうに思われるし、まさにその家具のフリンジなんていうのは本当になくても全然関係ないんですけど、だけど実はそのフリンジからさまざまなものがそこで干渉しているという状況になって、でその問題で言うと、例えばロバート・スミスソンのこのスパイラルジェッティっていうのは、これは塩湖で作られてるんですよね。塩の湖で作られてる。すると結局この作られた後、その時間が経っていくと、そのどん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 現場の状況っていうのは変わってくるわけですね。その、無秩序化の、なんていうかな、その度合いが高まってくると。現実っていうのは必ず無秩序化の度合いが高まってくるということですね。で、それをまあスミスソンはエントロピーが増大するっていうふうに熱力学の理論を使っていったわけですけど、で、このエントロピーの増大っていうのが、このロバート・スミスソンのスパイラルジェッティのどこに見られるかっていうと、要するにフリンジなんですよ。フリンジにおいてこのエントロピーが増大してるってことが分かると。この塩湖に、このスパイラルジェッティがだんだん浸食されて、この塩の結晶がだんだんその作品を覆ってくると。で、塩湖に沈むんですよ、一回このスパイラルジェッティって。で、もう一回出てくるんですよね。水位がなんていうか低くなって、するとどうなるかというと、スパイラルジェットが全部真っ白になる。で、その真っ白になる過程っていうのはエントロピーが増大する過程なわけですけど、それがどこから起きるかっていうと、まさにフリンジから生じてくるという部分ですね。で、このスパイラルジェットの、と関係するんですけど、要するにまあこのスミスソンがですね、ミュージアム案とか作ってますね。こっちはミュージアム案です。で、これは要するに、まあ、ロバート・スミスソンは空虚とかボイドっていうのをすごく重視したんですよね。空虚とかボイドがあるからこそ、さまざまなものは、その、分化していく、分かれていく。で、そこからエントロピーが高まっていく。で、この、設計図で何が言われてるかって言って、要するにこれ真ん中は空洞化してるんですよ。真ん中は空洞化して、その周りにいろんなアイデアが密集していって。で、これはそのどっからアイデアが来てるかっていうと、まあおそらくそのロバート・スミスソンが影響を受けていた、このルイス・キャロルのスナーク狩りっていう書籍の中に出てくる地図ですね。で、これは要するに真ん中は空洞化していて、そのフリンジに方位だけが空虚、世界が空虚、世界が空虚化されている。で、これにロバート・スミスソンは非常に大きな影響を受けるんです。で、ちょっとその問題とも関係してるんですけど、まあ、今回のその展覧会って、僕直接見てないんですよ。で、直接見てないから何で見てるかっていうと、モニター越しに見てる。で、それこそだからすごく解像度低い状態で見ざるを得ない。っていう条件があって、で、その事例っていうのを、まあ、歴史的に探っていくとどういうものがあるかっていうと、例えばこのウォルター・デ・マリアのアート・バイ・テレフォンっていうのが1969年作られたものです。これはスイスのベルンでやられた態度が形になるときっていう展覧会に出品されたものです。で、これは電話が鳴りますと。で、電話を取ると作家の出品作家のウォルター・デ・マリアと話すことができますっていう書かれてるんですよ。ここだけど、これ全然かかってこないんですよ。
うるさい。全然かかってこない。で、キュレーターのハロード・ゼーマンって人いるんですけど、全然かかってこないけど、何？大丈夫？かかってこないんだけど、ことを言ったらしい。すると、デマリアは、真夜中にかけることにした。電話料金も節約になるし、誰もいない閉館後の真夜中の美術館の中で私の作品だけが電話の音を立ててるのが分かった。まあ、そのヨーロッパでスイスでやった展覧会なんですけど、デマリアはニューヨークに住んでた。で、夜中にかけて時差もあって、うん。ヨーロッパは夜中の時期にデマリアは夕方とかにかけてた。っていう話ですね。で、要するにそれで何が起きるかっていうと、これは現実空間におけるエントロピーが増大していくと。つまり、結局これ出れないんですよね、誰もね。出れないから、むしろこの電話っていうコミュニケーションツールが、むしろディスコミュニケーションとか、コミュニケーションのズレとか、差異というものを発生させていくと。まあ、まさにそのスミソン的に言うと、ボイドがそこでどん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 積み上がっていくと。どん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 蓄積されていく。まあ、これは今の僕と似たような状況かもしれない。で、それと関連して、そのシカゴの現代美術館で、同じ1969年に、アート・バイ・テレフォンっていう展覧会がやられてるんです。これ、デマリアの作品と同じタイトルで、デマリア出品してるんです。ということは、多分、デマリアのアイデアから来てる。で、この展覧会何やるかっていうと、全部遠隔操作で作るんですよ。作家が、出品作家が、展覧会に行かない。で、誰が作るかって、キュレーターが作る。キュレーターが電話を受けて作る。電話ですから、ズームとかでもなくて。電話で作る。だからそこで何が生じるかっていうと、作家は、自分の意図通りのものを作れない。それこそディスコミュニケーションとかズレとか、それこそボイドですね。ボイドっていうか空虚っていうか、その隙間っていうか差異。がどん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 積み上がっていく。で、その積み上がった結果として、その出てきたものがこの作品になる。つまり、その積み上がっていく無数の可能性が切り捨てられて、その残った断点がこういったその作品によって現れる。で、まさにその遠隔操作で、僕がこの展覧会を見たときに、これをもうちょっとあっちにやってくださいとか、こっちにやってください。こっちのこの作品を見たいで、この中川さんのこの作品にズームしてくださいみたいな感じでやってたのと同じような遠隔操作で。いうことは、どういうことかっていうと、これは繰り返すと、要するにその情報空間というか現実空間のエントロピーがどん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 増大してくる状態。まさにそのスミソン的な状況。だからそれで言うと、それもフリンチの問題と実は関係してくるという部分ですね。うん、っていうのがあるなと。だからまあ、そのフリンジの問題っていうのは、今回その時間の問題と、まあ、絵画の問題と、それからまあ、それがどういうふうにさまざまなものがそこで干渉するかっていう問題と関わってくるわけです。まあ、その問題だけではなくて、まあ、要するにその遠隔操作っていうか、我々が今置かれている、この相互に、それこそこのマス目が分割されているように分かれている。いう状況の中で起きてくることと、まあ、実は関係してくるんじゃないかということなんかをちょっと、ね、で、個々の出品作品とかその展覧会の内容については多分これから議論していけばいいと思うんですけど、まあちょっとそれと関係ない話をちょっとしちゃったんですけど、まあ僕からはこんな感じで。はい、ありがとうございます。なんかね、タイトルにきっちり正当性が与えられたみたいで。どうしましょうかね。なんかさっきの話とかで気になったこととかからだらっと話していきます。ちょっとまあこのあたりからフリートークと、あとはまあ作品のここのついてもちょっと話していくのかなと。僕、まあその、まあ、とりあえずきっかけとして、また全然違う話になってもいいかなと思うんですけども、フリンジという言葉との関連で、まあ、その侵食するのが、まあ、エッジカラーっていうね、フリンジカラーっていうことですけど、まあ、その絵画の、やっぱり特徴って、それこそそのどうしても
縁があるということですよね。なんかそれはまあ制作してる作り手ってみんなそれの問題っていうのは感じてて、でまあ四角くしたりこう丸くしたり、楕円にしたりとか、こう角をちょっと落としたりとか、なんかいろんなことやったり、まあ僕も中川さんみたいな感じの不定形のシリコンを使った作品なんかもあったりしてるんで、まあ、すごいそのあたりは分かるんですけども、逆にその話でいくと、そういうこう縁があるからこそそういう侵食が起きるというか、まあ、逆説的にっていうのか、なんかその境界っていうので区切るから、その区切る部分から、侵食されていく、まあ、ちょっとそうだな、例えば、まあ、グリーンバーグが言うようなそのメディウム絵画としてのこう、まあ、自立性というかメディウムのスペシフィックみたいなことを言うと、まあ、その絵画の区形みたいなものが重要視されるけども、逆に言うとその区形っていうのがあるからこそそこからこう崩壊が起きるみたいな、まあ、その両義的な部分っていうのが実は絵画にあるのかなというようなことがちょっと感じました。さっきなんかそのコミュニケーションが反転するみたいなこともそうかなと思うんですけども、その内部にあるその外部性というか、それを破壊してしまうような構造っていうのが、まあ常にこう振れ幅として動いているっていうのが、結構その絵画が縁を持っていることの特徴っていうのはなんか面白いなって聞いてて思いましたけど、なんかそのあたりはどうですかね。僕からもちょっといいですか。それは例えば絵画だけではなくて、まあその絵画っていうのは、まあ現実空間ですよね。現実にそれは占めてるわけだから、物理的な空間を、1メートル四方だったら1メートル四方の現実空間を占めてるわけですね、物理的に、ね、バーチャルではなくて。で、例えばその問題で言うと、まあ僕たちがまさに住んでいる領土とかも、まあ現実空間において縁があるわけですよ、ね。それはその、なんていうかな、物理的な境界はないかもしれないけど、例えばヨーロッパとかだと、バルカン半島とかだと、境界が走ってるわけです。それは恣意的に決定されたものかもしれない。物理的な縁ではないかもしれない。だけど、そこで何が生じるかっていうと、要するにそこで戦争が生じるわけですよ、ね。バトルっていうか。つまり、だけど、国境っていうのは、だけど一方で、その外部から隔てるっていうか、その外側から自分たちの領域を守る。にもかかわらず、そこでこそむしろ衝突が生じる。外部との摩擦っていうか、衝突、干渉が生じてくるっていう状況っていうのは、まあ、絵画だけではなくて、その我々がその作った制度的な設計された空間とかもまさにそれで。で、絵画っていうのはね、おそらくその両方があると思うんですよね。つまり絵画っていうのは、物理的に枠がありますよ。縁がありますよね、必ず。大きさがあるんだから。物理的な縁が、フリンジがある。だけど、一方でそれは制度的なものでもある。っていう部分があると思うんですよ。例えば、その馬場さんの作品とかでもそうなんだけど、物理的にフレームを作ってるわけですけど、木を使ってね。だけど、馬場さんがやられてることっていうのは、おそらくその、それだけではなくて、むしろその制度的なフリンジ。において何がそこで干渉するのか。例えば中川さんの作品が干渉してくるとか、あるいはその、外にあるガラスに隔てられた空間の中にあるものだと、その枠同士がそこで干渉してくるんだけど、それはそのいわゆるその日本の戦後の展覧会史、というその制度的な問題と関わってるわけですよね。ということは、結局そのフレンジの問題っていうのは、単に物理的な空間、まあスミッソンで言うと物理的な空間なんですけど、のみならず、その制度的なフレンジっていうもの、フレンジでもあり、でそれは、まあ、もっと言うと心理的なフレンジでもあるけど、そこで必ず分けるっていうことと混ざるっていうことが、両方、両立しちゃうっていうことなんですよね、うん。そこでそのさまざまな僕たち その現実空間における問題っていうのが生じてくるし、そこでいろんなものを対処しなければいけないという状況が絶えず生じてくる、うん。まさにコロナとかまさにそうですよね。空港の検疫とかそうやつ、まさにフリンジの問題。まあ、今ね、ワクチンとかね、打った打たないとかっていう、そういうね、それもひょっとすると分けることになるかもしれないですけどね。うん、
いや思わずいいタイトルつけれたなっていうのをちょっと思って聞いてたんですけども、うん、非常に面白い話だなと思って、うんうん、聞いてみました。タイトルはまあ僕だけがつけたんじゃなくて、まあ、3人で、ああやでもないこうでもないとか言いながら、お茶をしながら、ね、お茶しながら決めたんです、うん、そうそう。だからまあその非常にいいタイトルだなと思うのは、そのフリンジっていうの問題が空間的な枠組みの問題だけではなくて、例えば、まあ、この後ちょっと話していければいいと思うんですけど、その時間の問題も入ってますよね。でそのカイロスっていうのがその時間の、 その、まあ、前髪だけがあって、前髪だけがあってその後ろ髪がないっていうのは、要するにそれは通り過ぎちゃうから、その前髪使わない、掴まないとそれチャンスを逃しちゃうってことなんだけど、それは要するに時間の先端っていう意味ですよ。時間の先端。つまり我々が今この話しているまさにここ、この瞬間、これフリンジです。つまりまさに我々は現代という時間のまさにフリンジに立っている。で逆に言うとフリンジに立ち続けることしかできないわけですよ。つまり 前髪の位置にしか立ち続けられない。っていう意味がやっぱりフリンジっていうのがあって、それがそのタオルのねフリンジみたいなのもあって、本当に前髪みたいになって重なってくるんですけど。どうですか小柳さん、なんか、うん、そうですね、割とフリンジって言い方は頻繁にしてたけど、フレームって読み替えは今言われて、あっと思って失念してたなっていうのがあって、フレームっていうのはその制度的なフレーム、物理的な、いやもう言葉の意味、言葉そのもの、なんていうかな、まあ絵画っていうのはやっぱりね、FPM っていう、まあ、規格も昔から決まってるし、まあ絵画に限らずね、なんかアスペクト比っていうのがあって、画面の比率とかがまあそれぞれの形式メディウムによって、まあ、割と、まあ、制度として決められてるっていうことを、まあ 改めてなんか気づいたなっていうことがあって、うん、僕もそうですね、自分の作品あのサイズ決めるときにあの、まあ、昔 の、 あの135ミリフィルム の、 あの一般的なあのコダック版と呼ばれてる、24ミリ ×36 ミリかなっていうサイズにのっとって、まあ、作品のサイズ決めてるんですけど、うん、そういうことも話しておけばよかったなって今ちょっと遅まきながら思いました。いやでもね、フレームってなると割と絵画のお話をするときにね結構頻発してたような話ですけど、それもやっぱりね同じなんていうのフリンジっていうものの中に属してるっていうのは確かにね、あそっかそっかって思いながら聞いてましたし、うん、なんかねそうですね、あの自分手前味噌になるけど、僕の今回のタイトルがなんていうんですかね、英語にしたんですけど日本語で言うとあの熱的死っていうね、それこそエントロピーの意味のタイトルつけてたので、 なんてタイムリーなって思いながら僕はそこまで深く考えてつけたことにしようって思いながら聞いていました、はい、偶然じゃないんだろうけど、そうでしょうねきっとね、はいはい、うん、そう、僕もだから結局その枠をいっぱい作ったっていうのは、まあ、展覧会が始まりつつ、始まりつつというか、まあ、この準備が始まっていく中で、まあ、なんかそれが最適解かなということで結果としてああなったんですけど、まあ、かなりあんなにこうフレームに囲まれた時間っていうのはこれまでなかったなというぐらい、あのどんどんアトリエがフレームにまみれてしまって侵食されていくという不思議な体験をしてたんですけども、ババさん の、 その作品なんかはまさにそのさっきのルイス・キャロルのスナック狩りの地図みたいな感じになっていて、その真ん中が要するに空虚化していて、あるいはまあジョージ・ブラックのコラージュもそうでしたけど、真ん中が空虚化していて、そのフリンジだけが実体化して、で空虚化しているってことはそこで何が生じるかっていうと、やそこで例えば中川さん の、 その作品が干渉してきたりとか、あるいは逆にその格子を作ることによって、その中川さんの作品自体が分断されて干渉されて、さまざまな
分解されると、要素に、細かい要素に分解されるという状況が起きてくるわけですよね。つまりそれはその交渉し合ったり干渉し合ったりするっていうことが、そのものの、透明性を高めたり、あるいは不透明化したりっていうことになってくるわけですよね。でそこがやっぱり重要なところだなと思って、でその問題と、その今回の展覧会において、その馬場さんがその中川さんとか小柳さんの作品にその介入されたやり方っていうのが、まさにそのエントロピーを高めていくっていうかね、その干渉の度合いを、高めていく部分でなされているっていうのはあると思うんですよね。で例えばその小柳さんの作品を写真で撮ると、で写真で撮った結果、そのフリンジの部分が真っ黒になってくる。でそれは要するに写真っていうのは、それこそそのカイロス的な瞬間を封じ込めたものなんだけども、そのカイロス的な時間っていうのは、それをそのコラージュすることによって、それこそその伸び縮みする持続的な時間、あるいは映像化された時間っていうものになっていくことによって、そのフリンジの部分がその1日っていう条件の中でそれを撮影することによって真っ黒になっていくっていうところとかだけど、その馬場さんの介入の仕方っていうのが、それこそフリンジからさまざまなものがその介入してくる、干渉し合ってくる、でエントロピーが高まってくる、あるいはその時間っていうものの、その相互審判っていうか相互交渉が起きるっていうことと関係してくるんだけど、だけどそもそも例えばその中川さんの作品にしても、その熱的死っていうそのタイトルがついてたっていうふうに言いますけども、まあ、要するにそのまず絵画っていうものを物理的に分解してみると、で物理的に分解してきて、絵画っていうものの、成立するギリギリの条件でやった時に、そのメディウムとジェストと顔料が混じり合う、その侵食っていうのが可視化されるとかっていうのもそうだし、で小柳さんのその絵画も、まあ、例えば、ね、花の絵なんかまさにそうですけど、瞬間瞬間でその持続的に、花が朽ちていくのを描いていくとか、まあ、その時間の幅があるわけですよね。でたあるいはその京都の夜景を描いてる絵とかもそうだけど、写真で撮って絵を描くというプロセスがそもそもカイロス的で、瞬間的な時間と絵を描くその1週間なのか2週間なのか数ヶ月なのか分からないですけど、その持続的な時間の相互的な、混じり合いみたいなものっていうのが、やはりどの作家にもあるわけですよね。その瞬間的な時間と持続する伸び縮みする時間、あるいはそのそこにおいて、そのいかにそのフリンジからエントロピーがこう増大していくかっていう問題っていうのが、まあ絶えず起きているっていうことが、まあ多分重要な部分かなと思います。今ちょっとオーディエンスから小柳さんの作品について、外シルバーの、ね、顔料を使うので、外からのこう光の反射っていうのがある、あれもまあ一種のこうエントロピーというか侵食であるっていうような指摘があって、まあ、前はその以前の作品展開として、死自体をそのままね、ジェストの状態っていうのを見せるっていうのもありました。あれもまあ作品の中に外部性みたいなものというか、まあ、ボイドを作るようなものかもしれないですけど、うん、なんかそういうところと関連結構あるなとかっていうのは。そうですね、今見ました、そうですね、そうですね、ここで多分おっしゃられてるのは、今描いてるあの銀色の顔料を使った作品の前の作品ですね。あの白いキャンバスをまあ露出させて光源を表現しているタイプの夜景の作品だったんですけど、まあ、その白いキャンバスを残しているということは、その外部からの侵入の可能性をまあ許すものにしているのではないですかっていうような、まあ、ご指摘ですね。そうですね、確かにおっしゃる通りで、僕当時の言い方を思い出してすると、やっぱりそのイメージがイメージだけで閉じてしまうんじゃなくて、まあ、その白い物質が残しているっていうことで、まあ、現実外部の空間とか外部の現実と、まあ、回路を残しておくという言い方をしてたんですけど、まあ、ちょっと交通をさせるっていうような、意味合いでそういうことをしていました。
で、まあ、もう少し話させていただくと、まあ、今銀色の絵の具を使ってるっていうのも、まあ、あのイメージに描かれた光とその現実のその場所の光っていうのを、まあ、重ね合わせるような意味で、銀色の絵の具を使って、光を描いています。はい。まあ、なんであのやっぱり、いろいろ条件があるってことはないですけど、まあ、あの近しい人であの作家は選んだんですけども、なんかやっぱりその中であの総合的になんかいろいろやり合えるなとか、まあ、そういうあの隙間があるというか、あの幅がある作家たちだなっていうことで、まあ、選んだっていうのがあったので、まあ、それが反応し合って本当に良かったなと、うん、思います。そうですね。なんか次の話題いきますか。なんかありますかね。うん、あ、鑑賞におけるなんか例えば身体の問題とかってどうですかね。まあね、佐山さんは実際来れないということそうですね。でやっぱり、まあ、描く方にも、ね、身体っていうのを介入させて、まあ、トラオさんなんかはね指で描くっていうようなことなんか、うん、まさしく、メディアの表記の中で、ね、ジェスト、ピグメント、うん、メディウム、うん、と身体みたいなね。なんかそんな風にも言えますし、まあね、まあ、で見るときにもやっぱり本当は、まあ、なんていうかその視覚の例えば、映画なんかは、まあ、座ってそのままずっとこうその時間に没入できるという、まあ、そういう体験になるのかなと思うんですけども、今そのよくある鑑賞体験 の文脈でも、まあ、この絵を見ながら次の絵を見るっていうのはその順序よく見るんじゃなくていろいろこう身体に持って順番を変えられるだろうし、まあ、映像もあの一見数字的なこう順番通り流れているようだけど、まあ、この映像を見てからちょっと10分ぐらい見て別の作品見てもう一回戻ってきて、あ、変わってるわとかっていうような見方をしたりとか、美術館なんかでなんかそういうふうにこの自由が利く身体っていうのはとてもやっぱり重要なファクターになってくるんだろうなという思いはあるんですけども、まあ、逆にそれを見れない不自由さっていうものっていうのは、まあ、沢山さんが体験はしてるかなと思うんですけども、まあ、見る身体とか鑑賞する身体についてちょっとなんか議論できたらいいかなと思うんですが、今回 その作品とかだと、それ例えばその馬場さん あのフレームがいっぱいあの中川さんの作品と関わり合ってる鑑賞してるっていう作品なんかもそうですけど、どの位置から見るかによってその作品の現れ方とかその中川さんの作品がどこで分断されるか、フレームによって分断されるかとかっていうのがそれこそ変わってくるわけですね、映像的にね。ってことは結局、まあ、今回 その作品の作品とかその展覧会の、まあ、一つのテーマだと思うんですけど、瞬間と持続性で、まさにその絵を見る経験っていうのは我々が身体を介在する限り持続的なんですよ。瞬間的な絵画経験っていうのはありえないんですよ。我々は身体を持つ限り必ずそれは僕たちが生きている時間っていうものと関わってくるわけだから、あるいはそれを持続可能な空間の中で見るわけだから、あるいは移動しながら見る、彫刻に限らず絵画も見るわけだから、それは必ずその身体性っていうものが関わってくるし、その身体性っていうものが関わってくるっていうことは必ずそこに時間性っていうものが関わってくるという部分っていうのがあると思うんですよね。で、まあ、小柳さんの作品とかでもそうだけど、これは銀色の絵の具を使っていると、で銀色の絵の具を使ってるってことは、その外側から入ってくる光をそれこそその作品の条件にしてる、その作品の条件として外側にある光っていうのがあるとしたら、その外側、絵画の外側っていうのは何があるかっていうと現実空間ですね。で現実空間にじゃあ何がいるかっていうと我々鑑賞者がいるっていうことは、結局小柳さんの作品っていうのは鑑賞者っていうものを、あるいは現実空間というものを絵画の中にどういうふうに取り入れていくかっていう問題と当然関わってくるわけですよね。つまりその作品と時間との関わりっていうのは、もうちょっと言うとその作品と現実空間との問題、現実的な展示環境
でもいいし、そういったその具体的な空間でそのものですよ。それと関わってくるという感じがするわけですね。で、今回なんか僕はそれこそバーチャルで鑑賞したわけですけど、それこそなんか自分のその身体を失ったような下半身不随になってしまって感じの、経験っていうのをしたわけですけど、だけどそこでじゃあ現実空間に僕がじゃあ対して無力だったかっていうと、それこそその馬場先生にモニターを動かしてもらったりとかして、それでなんとか鑑賞できるわけですよ。だから逆にね、今回の方が展示空間とか現実空間の生々しさみたいなものを感じた気がしますね、僕の場合に。つまり自由に動けないから、自由に動けないからこう言ってくださいとか、こうこれはちょっと見たいんですけどとかっていうふうに言うと、同じ身体じゃないけども別の身体性みたいなものはなんかあるんだなっていうのは思いますけどね、うん、でまあなおかつそれが見れないだろうから、まあそのそれを前提にいろいろ話をしながら、そのまあその会話っていうのも当然身体ですよね。さっきのまあボルタ・デ・マリアの話じゃないですけども、まあ実際にそこにないけども別のところに身体性っていうのがあって、なんかそこにこう結びつきというかっていうのがあるんだろうなとは思うので、うん、そうですね。まあある意味沢山さんはこの間のその見てもらうときはね、僕たちをリモートで動かしながら見てもらったっていうような形にもなるし、そういうとこもねなんかちょっと面白いなと思っていたりします。でやっぱりその360度カメラの映像とか、その今回ね、その見てもらった沢山さんに見てもらった時とかのやっぱりその機材の何ていうのかな、カメラっていうものにも僕たち縛られて見るようなことにもなるのも、ちょっとそういったとこもフリンジ的なのかなみたいなことはちょっと思ったり、うん、するんですけどね、うん、なんかもうそれ以前になんか最初はこれ道義的に受けていいんだろうかって感じだったんですよ。道義的な問題なんで現実的にこれ鑑賞可能かどうかっていう以前に、例えばその美術批評家っていうのを名乗ってる人間が現実を見ずに実物を見ずに文章を書くのありかなしかっていう問題があるじゃないですか。そうですね、まあ、ただ過去のものはでも見れなくて、うん、文献を渡ってとか写真を渡ってっていうのはありますけどね、まあ、なるべく見たりとかしますけど、だけど今回のは、まあちょっとそれに対してもまあ同意してるっていうか、見てもないのにお前何偉そうにベラベラって。多分、あとトークの後で僕から絶対自己嫌悪入るかと思う。そういうなんかその、なんていうの、その道義的な問題もちょっと考えます。まあでもこれみんなに、どう、沢山さん来れへんみたいけど、どうって聞いたら、いいんじゃないって言いましたね、みんな、うん、そうですね。それはそれでおもろい経験になるんじゃないのかなっていう話は、はい、そう、まあ、だから逆に言うとそれを正当化するためにアートバイテレフォンの話をして、これはエントロピーだなんかややこしい話にして正当化してますけど、うん、まあでも実際そのコロナでなかなかその現場に行けないという経験があったりとか、まあ、逆にそれをこう補完するような形で高解像度のねカメラで、作品を撮影して、まあ、それを公開している美術館というかってもあったりして、逆にそれだと僕らの身体を飛び越えたような解像度で見れるようなものっていうのが一方ではありますよね、うん、で今その作家とかも海外行けないからリモートで、横浜トリエンナーレとかもそうでしょ、横浜トリエンナーレとかもリモートでみんな展示してるんですよ、海外の作家は。ってくるなるとアートバイテレフォンがやってたことっていうのが実はかなり予言的で、あれは全部だから現実化したわけです、ね、だからそれは僕たち鑑賞者だけではなくて出品作家もそうなってる。出品作家自体がもう自分の作品がアンタッチャブルで、その海外で自分の作品があって自分はリモートでそれを指示を出してるという状況になってる。だからコロナのおかげでなんかそういう技術革新がちょっと加速したのかもしれないですね。技術革新だけじゃなくて、うん、
なんか、あ、縁やっていう気がちょっとなってるというか、それこそ海外のアーティストをに、ズームとかでつないで、こっちでレクチャーしてもらうっていうのは、今まででも全然できたのに、それをしていいんやとか、それをやって、まあ、ギャランティー払っていいんやとか、なんかそういうことが、あ、なんかやっていいんだっていうふうに、割とみんなの意識が変わってきてるっていうのも、すごいそれは大きいのかなという、うん、まあ、それしかできないっていうのもあるし、なんか そのことでできることっていうのもまたあるのかなっていう気もしますね、うん、ちょっと一個せっかくなんかもうだいぶ時間的に進んできたんですが、質問とかっていうのが一個答えられてないものがあって、額の問題って言ってなんか額縁を使わないっていう、皆さん額縁使います、どうですかっていう。そうですね、額はまあ展示の時はね使わないですね。若い頃なんか公募展に出す時に要求されて仮額みたいなものはつけたことありますけど、なんだろう、あることでなんか作品がすごくこう遠くなるっていうか、うん、なんかね標本箱に入れられるような感じがしてちょっと感覚的に、僕は今回、一作品というか、ちょっと旧作を持ってきた鏡のシリーズがあったんですけども、それだけ額がついてはいます。まあ、でも僕も普段はつけないんですけど、今回の作品とかが額だけなので、まあ、その高音の仕方で割といいのかなと思ったのと、ちょっとまあ、トラオさんの作品を見たときに、ちょっと物理的に今回は無理だったんですけど、僕が作った手製 の, 枠を額に見立てるような感じで真ん中に浮かしたいなという思いはあったんです、はいはい、うん、でもそれはちょっとなかなか難しかった、うんうん、なんかその不定形な部分のエッジをもう少しこう、だから外側にもう一個空間を作るっていうようなイメージになるのかもしれないですね、あれは、うん、なるほど、うん、なんかそのためにフレームをつけるっていうのはひょっとすると面白いかなとかって思って眺めてましたけど、物理的な条件設定で無理でした、うん、僕は何年やった19年か18年の、ドローイングを多分ねクレーのドローイングかなんかの額装に入ってるやつがいっぱい見ておもろいなって思って、それにちょっと似た感じで、作ったタイプのそのドローイングのやつは額装したことありますけど、いわゆるその絵画的なものに額装はしたこともないですし、少なくともね今の携帯に額装はできない、搬入ですら苦労するのに額装できひんなっていう話はありますね、はい、うん、なんか商品化にしたりとか、まあ、だからある種の固定化、うん、そうという感じはしますよね、あとはなんかねその額というものが持ってる文脈がなんかこう、そうですね、古く見えてしまうことが多くて、上松天皇先生の作品なんかはその額縁っていうことも含めてなんか絵画をに言及しようとしてるっていうのが分かるので、そういう現代美術の作品っていうふうには見えるんですけど、なんかそうじゃないね、ちょっと古く見えてしまうことっていうのは、うん、まあ安易に額縁にそうしてしまうとなんかあるような気がしますね、うん、ちょっと言い方が難しいですけど、うん、そうですね、だからね気楽に描こうと思って既成のキャンバス使ったりすると周りに描があったりするじゃないですか、あれもいわゆる僕の中では額縁的なイメージがあってやっぱちょっと、ね、うん、使いにくいなっていう感じにはなったりしますよね、うん、うん、ちょっと会場の皆さんにも、なんかちょっともう、一応これ時間8時半までって話してたんですけども、はい、なんかまあいろいろ話したいことがたくさんあって、本当はこの後飲みに行きたいなという感じなんですけど、いや、めっちゃ面白い話聞けたなと僕は思ってる。ちょっともう一個、あれですね、宮城さんから。ベンヤミンの逸話、ベンヤミンって前髪の話してるんですか、僕全然知らなかったんですけど、ベンヤミンが前髪の話してたんです。僕ちょっと分かんなかったです。これは、前髪は小柳さんが言ったのがそのチャンスの話で、まあ、瞬間とかそういう こう時間の話っていうのはしていて、うん、でそこでなんかそれをこう表すようないい言葉がないかなっていうのを悩みながら話してた時になんか
なんかチャンスの神様前髪しかないらしいよみたいな、でみんなどれどれって言いながら見てっていうような、そんな感じでしたよね。そうですね、僕もベンヤミンの逸話というのは知らなかったです。はい、詳しく書いていただくと。ベンヤミンの逸話はあれですかね、歴史の概念についてっていう、あの彼の論文があって、そこはその歴史の天使っていう概念が出てくるんですけど、それのことかな、宮城さんがおっしゃられて、ちょっと僕も どれを指してるのかってよく分からなくて。はい、ということです、ね。ああ、歴史の概念についてね、うん。いろいろとあのいろんなお話があの周りから侵食されて、ええ感じです。はい。なんか、オーディエンスの方というか、会場の人とかでなんか聞いてみたいとかあれば、ちょっとお話を言ってもいいかなと思うんですけども。なんかどんなことでも会場を見て不思議に思ったこととか、まだあの、チャットとか Q&A とかでも書いていただければ、ざっくばらんに行けるとこまで行きますが、行っていいんですかね。はい、はい、いや、どうした？どうしました？あればあればですけど、あれば田中さんしてもらってもらっていいですか？じゃあ僕ビデオ入りますね。はい、大丈夫ですか？はい。はい、沢山さんと、パネリストのお三方の皆さんありがとうございました。大変面白いお話を聞かせていただきました。会話の中でですね、いくつか馬場先生の方から、Zoom の方に寄せていただいた質問にはお答えいただいたんですけども、ぜひ会場の方の皆さんにも何か質問があれば、受け付けたいなというふうに思っておりますが、どうでしょうか。会場の方に一度カメラを向けさせてもらっても大丈夫ですかね。あまり映りたくない。はい。はい。そう、沢山さんの方にはちょっと会場の様子が多分、映せていなかったと思うんで、こういった形で今、会場でもお客さんに、聞いていただいております。はい。カメラ向いてると喋りにくいと思います。はい。戻します。はい。はい。何かご質問等ありましたら、ぜひ、この機会に聞いていただきたいなと思うんですけども、あ、はい、あ、あ、すいません、あのちょっとめちゃくちゃ素朴な疑問になるんですけれども、あの私もあのちょっと絵を描いていまして、あのちょっと今回が縁の話なんですけど、あの私が個人的に気になってる事項が、あのキャンバスの厚みについてなんですけど、その厚みと縁との違いとかってそれぞれどう考えかがちょっと知りたいなと思ったんですけど。はい、そうですね、厚みっていうのもあのこれはコンセプトに含まれるかどうか怪しいんですけど、自分なりに僕はこだわりがあって、でなるべく薄い方が好きです。ただなんかあの何年か前なんか海外のアートフェア行ったら、もうペインティングが全部分厚くなってる、なんかね、分厚いパネル、分厚いキャンバスブームみたいなのがあるみたいなことを聞いたこともあって、なんかその辺は、まあなんかマーケティング上のなんか理由があって、そういう流行り廃りがあるんだと思うんですけど、まあ、僕自身はやっぱりそうですね、厚みっていうのがやっぱその絵画のフレーム、絵画っていう形式にとって結構大事で、そうですね、薄いことで何が 得をするかっていうと、やっぱり軽やかに見えたり、あと僕の絵は結構黒い絵が多いので、分厚くしちゃうと結構本当に
鈍重に見えてしまうっていうようなイメージがあって、感覚的に薄いのを選択していると思います。自分がなんかこう設定しているなんか形式、理想の形式みたいなものから結構厚みっていうのは気になるんじゃないかなと思って、だから今鮫島さんも多分そういうところで自分の政策と照らし合わせてのご質問だと思うんですけど、僕の実感としてはそんな感じです。僕いいですか。僕最近はもうね、ジェストだけになってしまったので、なんかそもそもの厚みとは何ぞやみたいな感じになってきてるんですけど、それこそ2011年以前のその絵画分解しようとかいう以前は割と分厚いのが好きで、逆にになので既成のやつはね使えないなっていうのが逆にね、そういったことで作っていたりとかしてたんですけど、それもやっぱり海外の作家見るとみんな分厚くて、もうそれが僕はもうそういうとこミーハーなので、うわかっこええって思ってでじゃあ僕も分厚くしなきゃいけないなって思ってやりましたし、キャンバスの裏張りというか横に貼らないで裏に貼るのもそういう海外の作家を見てめっちゃええやんって思ったっていうのがやっぱありますね。なのででもそれはきっとね、その小柳さんの何て言うんですかな、絵の中の密度みたいなところの問題もあるのかなと思います。僕は割と密度的なことだけで言うと過去からそんなに密度がないような作品を作ってると思うので、逆にその厚みが出ることで、物質感みたいなものが出てきたり、より目に近い感じみたいなところが逆にいいなと思ってそういったことしてて、だから厚みを取るっていうことをやったときは結構僕の中で大好きな要素を、めちゃめちゃ大好きな要素を削ぎ落としたっていう結構決意が自分の中ではあった感じです。はい、僕絵出してへんからとか。そうですね、まあ小柳さんの作品を写真撮るときに、あれは基本的に小柳さんの作品のサイズ感全部合わせ、ちょっと1個ミスってしまって合わなかったやつが1個あるんですけども、基本は厚みを合わせて作ったときに小柳さんの作品を預かって、厚み測ったら既製の木材ではなかった、めんどくさとか思いながら削ったんですよ。だからまあ本人のこだわりがあるんだなということで、まあ、やっぱりサイズってすごい大切だなと、思いました。で、まあ、僕自身は今回は出してないですけど、鏡のシリーズとかなんかは表面にステンレスの鏡を貼ってそれにイメージを描くってことをやってるんですけども、多くは最近だとどっこっていうか、まあ、その側面を削って見えないようにするというか、半分こう浮いてるような形にしているので、まあ、一応物質的に厚みあるんだけど表面的には厚みがないような感じにしてることが多いかなと思います。まあ、やっぱりそういうイメージみたいなものが、表層的に見えてくるんですが、逆にその中川さんの作品とも通ずるんですけども、なんかそういうふうに表面を見せれば見せるほどその規定されている物質っていうのかな、なんかそれがすごい見えてきて、なんかだからその重たさというか存在感みたいなものが結局見えてくるんだなというのは、まあ、作りながら常痛感しているかなというふうに思います。まあ、大切だと思うんですけども、なんかどういうふうに、ね、それが正解というのは、まあ、もちろんないと思いますし、はい、そんな感じで大丈夫でしょうか。はい、ありがとうございました。それではそろそろお時間、すでにお時間ちょっと10分ほどオーバーしてしまっているんですけども、他にご質問なければそろそろ終わらせていただきたいなと考えておりますが、どうでしょうか。大丈夫でしょうか。はい、それでは、本日はニューヨークから佐山さんも、ご参加いただきまして、ありがとうございます。大変面白いお話を お伺いできてよかったなと思います。はい、ちょっと展覧会の説明にもなるんですけども、この
関連トーク、行いましたあのフリンジ&フリンジ縁と前髪なんですけども、この展覧会はまだあの8月6日の金曜日まで、開催しております。日月と祝日がお休みとなってしまうんですけども、西洋造形大学キャンパス画美術館のギャラリーで開催しておりますので、まだご覧になられていない方はぜひ、拝見していただければなと思っております。で、トークの途中で見ていただきました360度のカメラも、キャンパス画美術館のウェブサイト、フリンジ&フリンジのページから、ご覧いただけるようになっておりますので、こちらも合わせて、楽しんでいただければなというふうに思っております。あと冒頭でお伝えしたんですけども、今こちらでお話しして、させていただいたことをですね、後ほど後日、キャンパス画美術館の YouTube チャンネルで公開予定にしております。もう一度、ご覧いただき、視聴したいと言われ、思っていらっしゃる、お客様いらっしゃいましたら、ぜひ、また YouTube の方から、楽しんでいただけましたら、嬉しいです。でよろしいでしょうか。はい、ちょっと馬場先生にマイク返します。すみません、一番最初に言うべきだったと思うんですけども、改めまして企画をしたものとして大変出品者に恵まれて、面白い試みができたなということと、まあ、こういうオンラインで、やるということも、まあ、どうですかって言って、なかなか難しかった試み、この大学で初めての試みだったので、準備とか大変だったと思うんですが、本当にそういった中で、きっちりといろいろと準備をしていただいて、展覧会の方に関わってくれた学生たちっていうのもいますので、そのあたり、本当にいい展覧会になって感謝しておりますので、この場を借りてお礼申し上げます。ありがとうございました。佐山さんも無理な注文でこんな感じで、批評家としての道徳的な問題を抱えながら受けていただいて大変助かりました。ありがとうございます。面白いお話もたくさんいただきました。はい、この場をお借りしてそのお礼だけ申し上げさせてもらいます。そんな感じで、はい、きっちりしまんないですけども、それは言いたかったので、はい、それだけです。はい、はい、馬場先生、締めの お言葉ありがとうございました。はい、それでは、本日のトークイベント、こちら、この辺で、終わらせていただきたいと思っております。パネリストの参加方、沢山亮さん、ご参加いただきましてありがとうございました。ご視聴いただいた皆さんもありがとうございました。これで終わらせていただきます。失礼いたします。これはここで終了で、はい、オンラインの方は、解散させていただきます。ありがとうございます。沢山さんも切れちゃいますか。あ、じゃあすみません、沢山さん、これでミーティング終了すると、沢山さんの画面も切れてしまいますが、どうしましょう。なんかないです、ね、大丈夫でしょうか。これのところで僕、画面共有できてました。あ、できてました。画面見えてました。はい、大丈夫です。今となんかできてたのか。そう、しっかり見れてましたので。大変面白いスライドでした。はい、ありがとうございました。はい、それでは、これで終了させていただきたいと思います。佐山さん、ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。失礼します。